はい、こんにちは、田尻彩子です。今日はインスタ集客のメリットとデメリットについてですね、ちょっと解説をしていきたいと思います。でインスタ集客の、メリットからいくとしたらですね、やっぱり、認知力が高いですね。認知力がすごく高いです。でですね、どういうことかっていうと、1個の投稿でですね、見てもらえる人の、数っていうのがすごく多いんですよ。例えば、1ヶ月、2ヶ月、独自の私たちのやり方でやってもらったら、1個の投稿がですね、1000から2000人に普通に見られたりするんですよね。インプレッションっていうんですけど、なので、自分の、投稿、自分のこと、自分の商品をですね、よりたくさんの人に知ってもらえるっていうメリットがあります。あとはですね、インスタの面白いところが、ちょっとこう、ウィンドウショッピングをしてる感覚があったりですね、でどういうことかっていうと、物販とかにもすごく良くて、でアクセサリーとかですね、雑貨とかがこう並んでたら、そこから普通にこうポチって買うよっていう意識を持ってる方が多いので、これが Facebook とかにはない特徴なんですよね。なので、ショッピング機能というかですね、ショッピングサイトの感覚を持ってる人が多いよっていうこと。あとはですね、この認知と合わせてすごくいいのが、エンゲージメント率って言ってですね、いいねとかコメントをしてくれる率がめちゃくちゃ高いです。で、これ、インスタを、きちんとやっていった人だったらわかると思う。きちんとというか、私たちのやり方でやっていった方だったらわかるんですけど、普通にですね、始めて1ヶ月ぐらいで、いいねが200とかついたりするんですよ。で、これ、Facebook とかだと、例えば、何年もやってて50いいねとか、100行く人も少ないんじゃないかなと思うんですけど、あっという間にアクションが取れる。で、そういうふうにアクションが取れるっていうことは興味も持ってもらいやすいんですよね。だいたい Facebook のですね、率の10倍って言われてます。なので、LINE アットに来てもらうっていうのもですね、すごく、インスタはやりやすいっていうのがありますね。はい。アクション率が高いですね。アクションしてくれる率が高い。イコール集客がよりできるっていうことですね。集客に向いてる媒体っていうことですね。これらが特に大きなメリットじゃないかなと思います。で、あとですね、じゃあデメリット何かっていうところですね。デメリット何かって言ったら、例えばですね、リンクを貼るところが1個しかないとか、LINE に集客するのに、リンクが1個。ただこれですね、リンクツリーっていうものを使ってもらったら、リンク先複数にできるんですよ。例えば、LINE だけじゃなくて、ホームページとか、ブログとかですね。で、デメリットはあるんですけど、リンクツリーを使って改善できます。あと、1個だけって言ってもですね、実は、フォロワーが1万人以上いる人は、ストーリーズを使ったやり方っていうのもあるんですけど、あと、デメリット何がありますかね。B2B に向かない。B2B に向かないですね。お客さんが、大きい企業とかですね、の場合はちょっとインスタは向かないですよっていうことですね。B2B には向かない。個人事業主とかだとか個人だったら全然もうバッチリですよっていうことですね。あとは、デメリットあるとしたら、ちょっとうちで伝える方法だと全然ここは関係ないんですけど、それを知らない人だと写真用意するのが大変って言いますね。綺麗な写真を、あげないといけないっていうふうに思ってる方とかだと写真用意するの大変って、インスタ映えするの大変って言ってるんですけど、実はここはもう必要ないです。インスタ映えは実はしない方が集客ができます。で、私のとこで教えてるのももうインスタ映えしないからこそ集客できるものになるんですね。で、投稿自体は写真用意して文章とフォローフォロワー増やす作業を入れて20分以内で慣れたらできるんですよ。で、圧倒的に認知を増やして、で私の投稿とかだったら1個で5000人ぐらいに見てもらって、でアクションしてくれる率っていうのも高いので、なので総合するとかなり、集客のしやすい媒体になります。でまたですね、さっき言ったもし20分以内にっていうのを知りたい場合は、ズームセミナーなどでも紹介してますので、興味ある方はそちらにも来てください。また今後ですね、インスタ集客のお役立ち情報を配信していきます。ありがとうございました。